はい、みなさんこんにちは。こんにちは。今日は本当は別々に食べた方が美味しいでしょうって思う組み合わせの生ハムメロンを食べてみたいと思います。あとせっかくなんで生ハム桃、生ハム桃もやってみたいと思います。あとね、もう一個ね、缶詰シリーズ、ね、私食べれない。稲葉、ナタデココ、ココナッツミルク、ほんぼタイで製造、分かった、うるさい。ココナッツミルクの缶詰を開けてみたいと思います。じゃあまず生ハムメロンから食べてみてください。どうぞ。でも甘いところにこれ使うのは違うんだと思うんだよね。でもパパもね、実際あんまり好きじゃなかった。ちょっとでいい、食べたくなかったんだけど、やってみよう。ちょっとでいい、食べてみます。うん、あ、意外にいいかもしれない。あの、スイカにしようって分かる？スイカにしようかけたことある？なんでそれ食べるの？一緒に食べんだよ。食べて。どうしたの？スイカに塩かけてるみたいな。甘さが増す感じしない？そういう意味なのかな？でも生ハムのあれがもったいないね。感じがなくなっちゃう。うん、次。しょっぱくなる。生ハ、ただのしょっぱい感じ。次、生ハム桃いってみたいと思います。メロンと一緒で食べれなくはないんだけど、なんかもったいないね。うんうんうん、普通にそれぞれそのまま食べた方が美味しいと思います。結論、まあこれでも人それぞれですよね。次、ナタデココ、ココナッツミルクの缶詰。ココナッツを利用する。いいよ。あ、すげえ、ココナッツミルクだ。やべえ、白。うんうん、感じ。すごくない？これはちょっとエグい。え、何？ちょっと。感じ。お。ああ。ああ、すげえ。すごい。あ、すごいココナッツミルク。あー、ココナッツミルクって食べたことある？ちょっとでいいから舐めてる。私ココナッツ食べれない。大丈夫だ、ね、これ美味しくないかもしれない。ココナッツくそい。人によるな。でもこれ好きな人は好きだな。はい、私ココナッツの匂いがしない。はい、これは、ココナッツミルクが好きな人は多分すごい好きですね。ここ濃厚なココナッツミルクが入ってます。値段は、で、そこにナタデココが入って、これいくらだろう？9、そんなもんだっけ。これはね、好きな人は好きだね。誰かほら、ココナッツのチップとか食べてる人いたじゃん。ああいう人は多分これ全然食べれると思う。ココナッツ無理やです。はい、ということでメロンガンガン食ってますけど、一人でと、メロンハム、生ハムは、生ハムメロン、生ハムメロンは生ハムだけで食べたいのと、メロンだけで、あとメロンだけで食べたい。やっぱりそうだよね。それが正解な食べ方だと思います。なんかちょっとしょっぱいメロンが、やっぱね、別々で食べた方が美味しいってことですね。メロンうまい、メロンうまいね。単純に今度あれだね、スイカ割りやったからメロン割りしないとね。贅沢だよそれ。チャチャ入った、うん、はい、というわけでまたいろいろやっていきたいと思います。さよなら。チャンネル登録よろしくお願いします。最初はブンブン、いや、いけね。